38分発普通列車構造寺行きが発車いたします。金山、鶴舞、千草、大曽根、下山の順に終点の構造寺まで各駅の電車です。なお、普通列車構造寺行き発車です。The train is button. On platform 7, please attach the signal lock.
列から列車が発車します。ご注意ください。
は
番線から列車が発車します。